ございます。テステス。よかったら30分ほどなので聞いていってください。おはようございます。中村由紀子です。私はジンバブエのアフリカのジンバブエという国のムビラという楽器と RC505 ループステーションを使って即興で演奏しています。六甲ミーツアート芸術散歩2000六甲ミーツアート芸術散歩2020、今日はですね公開配信ということで、この増田恵子さんの制作したタンク前から配信させていただこうと思っています。もし、この配信見ておられる方いらっしゃいましたらコメントいただけると嬉しいです。このキャップというのはですね、神戸にある芸術アートに関するグループなのですが、六甲ミーツアートに招待作家として招かれて、スカイビラ地域にある六甲スカイビラ迎賓館というところですね、9部屋あるホテルを丸々、総勢20名以上のアーティストが展示をしております。で今日の作品はですね、増田恵子さんの作品「海からの客人ご一行ようこそお山へ」という作品になっております。皆様の、おかげさまでめでたく、イカスビラですね、六甲ミーツアートのオーディエンス大賞準グランプリを受賞いたしました。応援くださいました皆様、投票くださいました皆様、どうもありがとうございます。Hi, my name is Yukiko Nakamura. I play Zimbabwe instrument Mbira with RC505, which is a loop station, and I'm doing this live performance during the art festival in Kobe, Japan, and we got a second Grand Prix for this festival, and then like we are exhibiting on a hotel which was abandoned 10 years, and then like more than 20 people are exhibiting and then performing. And here she is like having a flag with a happy because we won a prize. 作者の増田恵子さん、この準優勝を祝って旗を振ってくださっております。Please give us a comment if you are watching this stream. コメントいただけると嬉しいです。上谷勝也さん見てますということでありがとうございます。
町ちのたんばんじばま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 町ちのたんばん
Dinoremekezza nekutienda vamwe Zimbabwe. Varikuramva vaka batisisa chinyakare nechikazao. Tichiwatienda zikuru nekuti pakurira orushio. Rumutinimira wempira。ジンバブエの伝統曲でチゴアヤという曲をお送りいたしました。今日はですね、作者の増田恵子さんと事務局の高橋さんが旗を振ってくださっています。こういう機会があるので本邦初となるインタビューをしてみたいと思います。コメントいただいてます。お月美子さんおめでとうございます。ありがとうございます。斉藤秀人さん、いいお天気そうですね。本当いいお天気です。ちょっとマナティーがいいお天気すぎて白くなってしまっているので、皆さんぜひ現場に来て本物を見に来てください。おめでとうございますおめでとうございます。準グランプリを受けて一言。嬉しいですこちらが増田恵子さんです。キャップの事務局高橋さんです。ありがとうございます。皆さんに楽しんでいただけて私たちもとても嬉しいです。はい、わざわざ今日のために旗を作ってくれました。でこちらのタンクですね、増田恵子さんの作品なのですが、高橋さんも塗ってた？高橋さん塗ってない？他にも、キャップのメンバーですね、大塚さんだったり、カビテラリウム、大塚さんだったり、増田真紀子さん、動物雲の作り方の増田真紀子さん、あと他神戸大学の、学生さんたちがたくさんお手伝いしてくださって、会期始まってからあっという間に出来上がりました。増田恵子さんですね。あと作品、鍵鳥たち、あれなんていう題名でしたっけ？鍵鳥の標本箱。
鍵取りの標本箱という作品と、あとですね、2階にこのご一行様が、ネンドルズとコラボした、とても楽しい作品にどんどん進化しておりますので、よろしければ、一度来られた方もまた変化が見られると思うので、よろしければぜひお越しください。本日は、増田恵子さんの作品から何でしたっけ、ようこそお山へ。はい、ようこそお山へ、はい、からお送りいたしました。この、11月23日までロックをミーツアートを開催しております。イカスビラ、無料会場になっておりますので、一度来られた方も何度でもご来場いただけますので、ぜひお越しください。こちらのモビラ配信、ライブ配信ですね、毎週水曜日朝10時から、でこの後週末もこのようにゲリラ的に配信していきたいと思っております。概要欄に YouTube、チャンネル登録いただけますと嬉しいです。あとイカスのですね Twitter、インスタグラムフォローいただきますと、ライブ配信時にお知らせが参りますので、よろしくお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。